いるので、ちょっと6時ぐらいまでショールームしますね。髪の毛終わるまでにしよう。あのね、カラオケ配信するときね、いつも充電がなくなるんですよ。あ、充電してない、充電器がない、バッテリーがないから。コンセントでつなげれるとこじゃないとできないね。あと、あ、絶対これ持っていかんたいって、これこれ必要ですね。 YouTuber じゃない、ショールームのあれで、スマホスタンドと充電器、そうですね。あとちょっと紙も持ってっとこう。あと服着なきゃいけないですね。電源タップって何？バッテリーなんて言うんだろう、延長コードみたいなのがあればいいのかな。ついでに俺も持ってって、あのバッグにカバンに入るならいいけど、カバンに入るならいいけど、カバンに入るサイズじゃないかったら無理ですね。モバブって何？モバイルバッテリー、どうしよう、何をやったらいいんだろう。こんにちは。最近ね、手袋をね、なんかもう寒すぎて使ってる。もうボサボサだ髪が。まあいっか、今現状。ハートありがとうございます。髪の毛はねこんぐらいの、もこもこの靴下ね、寝るときはね履くよ、もう限界のとき。つるつる、手袋なくしちゃう。え、手袋はまだなくしてない。片方とかたまにさ道端とかに落ちててさ、わあ片方寒いねって、寒いんだろうなってすっごい思ってる。ベティちゃんの可愛いもこもこあった。ベティちゃん超好き、でツイッターもフォローしてる。で好きなお洋服のブランドはツイッターフォローしてるので、それでねよく見てます。エアポッツと同じ感覚で片方なくす。嘘、エアポッツ、そっか、そんなに髪を溶かして静電気大きい、すっごいパジャマだ。え、静電気起きないかな。お、どうだろう、私結構髪の毛はしっかりしてるので
あの、なんだろう、そう、細い、なんかその、結構張りと腰がある髪の毛なんですよ。そう。まあ、だからちょっと痛みやすいんだけど、だからこう、静電気でファーファーとかっていう感じの髪ではない。で、あんま静電気だとなんかセーターとかセーターせーせーなんていうの、あの、ニットニットとかだったらちょっとパパパーってなるけど、そんな感じ。それ以外はニット。日曜日のこの時間ってみんな見れるんかな。普通に。サザエさん？今？今のスプレーやったらね、静電気なくなりますよ。前髪が伸びすぎて、うん、まっすぐになりました。うん、どうですかね。一回前髪をつく。前髪ないのさ、あんまりみんなでも前髪ある方が好きでしょ。爪はね光ってる、切らないといけない。でも今まで前髪をなくしてきたメンバーを見てきたけど、みんな結局ね、なんかパッツンみたいな感じにしてるの。だから私が前髪なくすってことはないと思うけど、でも思ったんですよ。なんかテレビとかこうロケとか、マスクしてたら前髪がねあったらすごい顔がね見えないって。
思った。爪切らなくていいのかな、こうやって爪切るよ今ね、長い。公演前とかお仕事の前では絶対爪はね切る。ありがとう、心配してくれて。切ります。そう、ここ何日か確かに切ってないけど、切るね、長いね今爪。ちゃんとしたさ配信は19時台にやるんですけど、なのでまた来てください。ナイスバング、バングって前髪でしょ、違う、あと公演の時にね、あのなんか結局汗かいたりして、この前髪がねちょっと切ったんですけどね昨日、なんか汗かいたら結局なんか前髪がどっか行くんですよ。はい、こういうなんか今バラバラになってる前髪の時はこれを分ける方と反対にしてピンをこっちにキュッて止めておけば大丈夫です。自分で切るの、うん、基本自分で切ります。そうなんですよ、なんかライブの時とか公演中はなんか基本スプレーで固める行為はしなくて、私意外と髪質結構ガチガチに固める方がもちろん動かなくてっていういるんですけど、皆さんは某 M ドナルドのグラコロは食べましたか。今日のオキちゃんのツイートの動画にポニーテしてもらってるね、私もチラッと見た、これ私かなみたいな、もうバリバリ映ってたよねメイクさんとかめっちゃ映すやんと思って、さすが私のファンの人を見つけてくれたんですね。昨日行きましたが結局サムライマック、サムライマック人気ですよね。あれは期間限定とかじゃないのか。手鏡持ってるね、手鏡はね多分ねメイクさんのです。私持ってるんですけどいつも忘れて帰っちゃったりするから持って帰らない。持っていってはないですね。これがこだわりのポニーテかと思いました。ポニーテールそうしてもらってる途中の、え、何してもらってたんだっけ、もうちょっとなんか髪の毛の位置をみたいな、グラコロで食べたのみんな、なんかあ美味しいんだ、私ほんと食べたことがなくて、でもみんな美味しいって言うんですよ。12月から
始まった今年のみたいで、そう、その美味しさをねまだ分かってないので、なんか冬が来たって感じに、これを食べないと冬が始まらないって言うじゃないですか。だからどういう味なのかなって思ってて、みんなはもう食べたのかなって思いました。はい、まあ、こんな感じで女神は感じに、やってきたいと思います。では、後ほど19時15分にまた会いましょう。たまたま今日これ今初めてショールーム見に来たよって方はフォローしておいてもらえたら、次あと1時間ちょっとぐらい後のね配信にまた通知が来ると思うのでフォローしてください。よろしくお願いします。なんかみんながねツイッターでショールームの告知をしてくれてて嬉しいです。なんか他のファンの方、メンバーのファンの方も多分あ知らなかったってあるんだって思って見てくれる方もいらっしゃると思うのですごい助かります。そう、私のことはフォローしてないけど私のファンの方はのことはフォローしてるみたいなファンの方も、ね、多分いると思うから、なんかその方のとこに届いたりしたら嬉しい。はい、じゃあ終わります。また後で、じゃあね。歌ってほしい歌はハッシュタグで知らせてください。歌えるかわからないけど練習します。スマホスタンド充電器紙こたつ OK、 ありがとう。じゃあね。